対峙してこの選手すごかったなって。あのフリーで持った時に嫌なスペースでボール落としてくる、あこの先輩いじったら面白いなって。ちょっといじりやすいっすね。先輩と思ってどうす。ちょっとフリートークの方やっていきたいなと思いますけど、今シーズンこう、まあ、振り返って、まあ、春季は得点が3点ということで、はい、目標は何点でしたっけ。シーズンは今シーズンは15得点に絡むっていうのが目標だったんですけど、うん、アシストはアシストも3です。あ6はトータル 6か、はい、9点足りなかった。そうですね、まあでもね、得点になりそうなシーンだったりそういう場面っていうのは数多くね、あったと思いますので、そこを多分しっかり質にこだわって成果上げれば、はい、その目標がね、来シーズン達成できると思いますので、頑張ってください。はい、はい、まあ、でも我々ね、春季は一回こう調子を落として、うん、ベンチになったけど、まあ、そこからまたポジションを奪い返すというかね、まあ、でもそれをやっぱ乗り越えた後に調子が良くなって、うん、まあ、すごい達成感ではないですけど、なんか嬉しかったです。タイプの方、今シーズン振り返ってみて、まあ、僕は半年大阪で半年広島だったんですけど、うん、まあ、試合に関わる数が比較的少なくて、すごい悔しいシーズンだったんですけど、うん、来シーズンはしっかりシーズン通して出ることと、まあ、その中で自分の価値を高めれるように、まあ、数字とかにこだわってやっていけたらいいかなと思います。数字っていうところでは、はい、その得点にもっともっとこう絡んでいきたいっていう、まあ、一番はやっぱ点決めたいんで、うん、まあ、点取れる位置にやっぱ顔を出すこととセカンドボールとかのこぼれとかがやっぱ一番取りやすいのかなと思ってるんで、うん、そういうところでしっかり決めきれればいいかなと思います。2人がこう今シーズン戦ってみて、なんか対峙してこの選手すごかったなっていう選手見る、はい、1対1の対峙というよりかは、うん、あのフリーで持ったときにその嫌なスペースにボールを落としてくる、まあ、そこにボール通らなくても、うん、もう自分の後ろ向きなんで、うん、もう次クリアか、うん、まあ、パスつないでも味方が結局クリアみたいな感じになっちゃう、うん、まあ、そのキックはすごい勉強になりましたね。うん、なるほど、はい、キャッチャーでしょ、対峙してでもいいし、あ2年前とかですけどイニエスタ選手と体重した時があって、その時は本当取れる気しなかったですね。飛び込めないっていうか、行ったらかわされるみたいな感覚だったんで、なかなか行けなかったですね。見ててもすごいなと思うし、ね、いいね、体重できて。そうですね、喋るとかで陳陣されました、その時は。まあ、2人はね、まだ若いと思うんで、この先輩いじったら面白いなって言ってる。昔あの俺らはなんかすごい呼び捨てとかしてる。本当ですか。翔くんとかちょっといじりやすいですね。本当なんか結構明るい感じなんで、なんか普通に突っ込んだりできるとか、はい、いろいろできますね。とかちょっと絡みやすい。絡みやすい。先輩の中だったら絡みやすいかな。楽勝みたいな。楽勝やばい。うまい。楽勝やばいよ。翔くんなんかあれだもんね。なんかハヤトとかとかもなんかずっと言うイメージだから、ハヤトとかもしれない。まあ、ハヤトのことは別に先輩と思ってない。同期っす。同期っす。同期でもどっちなの、どっちが上なの、まあ、一応早くですけど、いやもうほぼ同期っす。公認されてる。公認されてる。公認されてるの、はい、え逆にこの先輩さすがにちょっといじりにくいなって、まあ、青さんとかはいじりづらいっすね。そこだね、青さん全然多分許してくれると思うんですよ。いや、うん、むしろ多分いじってほしいと思ってると思う、はい、もう今青は不敬だから来てほしいと思う、はい、この段階か取材したけど、なんかどんどん後輩に来てほしいと思いますよ。来てほしいし、なんかいろいろ要求もしてほしいみたいな。来年じゃあそこ不敬いや、そこっすね。とりあえず飯っすね。飯か、とりあえず飯だって飯でね、まあ、タクトとかね、たくさんたくさん、タクトはもう、いじりやすいよ、逆に。いやどこかさん、えどこら辺ですか。いや、どこが、いや、結構わかんないです、どこら辺ですか。いや、どこがって言うとる時点でこれでいいじゃん。タクさん何持ってんすか。見てるぞ。大使が悪いね。大使がキャラクター的に悪いね。やってないです。いつもなんか指示係なんで。いや、森島が一番やばくない。
あ、司くんはもう裏で指示すごいっすよ、あ、指示出すんだ、指示出しますよ、あの人は。それこそ今シーズン通してもなんか、まあ、試合の日でもいいし、なんか面白いエピソードでもないの、塩くんが帰ってきて初スタメンの時、前半の本当最初の方で走ってたらしいです。あ、なんか言っとったの、言っとった、言っとった。ハーフタイムに塩くんが、あのその時から今津くんがベンチにいたと思うんですけど、今津くんに、前半からつるんだよ。緊張してたんだろうね。緊張めっちゃしてました。言っちゃった、塩は言っちゃった、久しぶりに。ってことはまだ出ちゃいけんかったところ、うん、まだ結構早かったっすよね、合流してから。まあまあ早かったね、はい、いや、まだまだね、お二人のちょっといろいろと話が聞きたかったんですけど、来シーズン向けてちょっと一言ずつお願いしますよ。まあ、今シーズンはチームの順位があまり良くなかったんで、まあ、来シーズンこそ優勝争いができるように、まあ、自分もスタメンで出てチームに貢献したいと思いますので、応援よろしくお願いします。まあ、個人的にもチーム的にも満足いく年ではなかったので、来シーズンはしっかり優勝争いする中で、自分もピッチで存在感を出せるように頑張っていきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、じゃあお二人本当に、まあ、ここまで、いろいろと協力してくれてありがとうございました。よろしくお願いします。はい、以上、松本大志選手と東俊樹選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。さて、11月、12月のマンスリーサムウェッジをお送りしてきましたけど、今シーズンね、これが最後なのかな、うん、というところで、母さんどうでした？まず俺が思ったのは、やっぱホームでやっぱ勝てんかったのはちょっと痛かったなというか、来シーズンはやっぱまずホームでは必ず勝つというか、うん、全勝ぐらいの気持ちで戦ってほしいですし、得点シーンを行ってみたいんで、攻撃的に行ってもらいたいなと思いますね、うん、というところでね、うん、もう本当にこのマンスリーサンフレッチをご覧に、ね、なっていただいた方々には本当に、うん、感謝しておりますし、あのマンスリーサンフレッチが今日は今シーズン最後になりましたけど、なんか年末のスペシャル企画っていう、少し検討してます。検討しますか、はい、はい、ということで、ちょっと年末スペシャルもあるということなので、まあぜひね、ちょっとお楽しみにしていただければなというふうに思いますので、はい、この辺りで、はい、失礼いたします。ありがとうございました。